て中央特快高尾行きと待ち合わせをいたします。国分寺より先、立川、八王子、高尾方面へお急ぎのお客様は、降りましたホーム向かい側4番線に参ります中央特快高尾行きをご利用ください。この電車は各駅停車高尾行きです。22時37分の発車です。発車まで4分ほどお待ちください。